サンフレッチェ広島から包みが届きました。お手紙が入ってました。これもレジーナのチラシ。マンスリーサンフレッチェという企画で、月に一人サンフレッチェのエンブレム入りのヘラが当たる企画があります。で、私もそれに応募していて、7月8月と2ヶ月応募して、8月の分でなんと当選しました。ここにはサンフレッチェのロゴが入っています。で、ここの下の部分は自分で選んだ名前を入れてもらっています。の MVP に選ばれた選手のサインが入っていて、この月は8月の分は柏選手が MVP だったので、柏選手のサインが入っています。これを獲得したので、我が家のサインがなんとこれと合わせて2つになりました。うちは試合の時のハーフタイムにある抽選で、ファンクラブの会員の中から5名に当たるサインです。うちは月1回マンスリーサンフレッチェで1人に当たるものになります。どっちもね、8月に当たってすごくラッキーな月でした。宝物にしたいと思います。今日はマンスリーサンフレッチェで当選したヘラを紹介しました。欲しいなと思った方はぜひ応募してみてください。